かしなんか思いのほかバイクとたくさんすれ違ってたんですけど、僕がテンパりすぎてて、動画は消えるわ、笹川に入れないわでめちゃくちゃテンパってたせいで、野営できなかったんだよね。ここがチャンスだ。あの人だ、俺あの人と会ったよ、笹川に来るときに。いやー、もうこの野営ができただけでも今日のツーリングは来た甲斐あったな。いやめちゃくちゃいい天気だし素晴らしい景色だったよ。楽しかった。突発的に来た割にはすごい楽しかったな。